変化球とまっすぐで同じフォームで投げることはできないと思ってて、フォームを1個にするっていうよりかはちょっと似てるけど違うフォームをいっぱい持つっていうことを僕はこう感覚的に最初1球目投げます、2球目こうやって投げます、3球目こうやって投げますとか、こうタイミングを一個一個変えると、スライダーの投げ方、まっすぐの投げ方って一個一個投げ方を持ってればタイミングが違えと絶対投げれるはずなんで。일본이랑 좀 다른 게 한국 선수들은 공을 가지고 있는 이 시간으로 좀 타이밍을 빼는 경우가 많죠. 뭐 하나에 던지고 뭐 6, 7가지 갖고 있다 던지고. それだと一つあるのが、ここの秒数を変えてもフォームが一緒だとどんだけ長く持とうが短く持とうがタイミングは一緒なんですよ絶対。